クロちゃんです。わわわわー。クロちゃんの AI ボイスがお届けする今日のまとめニュースだしん。人工知能が臓器の位置を医師に教え、内視鏡での手術を手助けする技術を、大分大学や福岡工業大学、オリンパスなどのグループが開発中だ。手術件数が最も多い官能摘出が対象で、5年後の実用化を目指す。病気の診断ではなく、人工知能が手術を支援する医療技術は世界的にも先進的な試みという。次のニュースです。プロ野球ロッテのドラフト1位ルーキー、佐々木朗希投手が今日、フリー打撃練習のバッティングピッチャーとして登板した。プロ入り後、打者を相手に投げるのは初めて。最速157キロを計測するなど、剛速球を見せつけ、対戦したバッターは、見たことないくらい速いと驚きを隠さなかった。次のニュースです。大阪府堺市と松原市を結ぶ阪神高速の新線、大和川線が29日午後4時、全線開通する。奈良県北中部と神戸市との往来が、大阪市中心部を通らずにできるようになる。交通が分散することで、環状線の渋滞緩和も期待される。次のニュースです。文部科学省は今日、2021年度から中学校で使われる教科書の検定結果を公表した。教科ごとの平均ページ数の合計は 11,280 ページで平成以降で最多。現行の教科書から 7.6%、9年前の前々回検定から 20.3% 増えた。新学習指導要領で、主体的、対話的で深い学びが重視され、知識だけでなく、学ぶプロセスを丁寧に解説する傾向が強まった。次のニュースです。視覚障害のあるランナーを手助けするアプリを山口県山口市のソフトウェア会社が開発中だ。人工衛星からの位置情報を活用し、注意したい場所を伴走者やランナーに音声で伝える。年内の利用開始を目指している。次のニュースです。2016年の熊本地震から間もなく4年。熊本県南阿蘇村にキャンパスがあった東海大学農学部の当時の1年生およそ200人は、その多くが入学直後に被災し、村の下宿先から引っ越さざるを得なかった。19日に予定されていた卒業式は新型コロナウイルスの影響で中止になったが、思いもよらぬ人たちからビデオレターが届き、第二の故郷へ思いを募らせた。次のニュースです。華道をたしなむ人が減り続け、流派の存続がいずれ危ぶまれる事態となっている。室町時代に始まる日本の伝統文化で、花嫁のたしなみともてはやされたのも今は昔。敷居の高いお稽古ごとのイメージを脱却し、若い世代の取り込みに知恵を絞っている。次のニュースです。お子さんの体調が悪いので早退させますという文章が、多言語に翻訳されて外国人保護者のスマートフォンに。宇都宮大学の若林秀樹、客員准教授が、急増する外国人の児童、生徒の保護者と学校のコミュニケーションを助けようと連絡用のアプリを開発している。次のニュースです。今日の東京株式市場は、日経平均株価が急騰。上げ幅は一時、前日終わり値より1100円を超え、11日ぶりに1万8000円台をつけた。外国為替市場の円安傾向で輸出関連株が買われている。次のニュースです。トヨタ自動車と NTT は今日午後、資本提携すると発表した。人の生活に関わるものやサービスがインターネットでつながるスマートシティの開発で連携する。互いにおよそ2000億円を出資し、株式を取得する。トヨタから NTT への出資比率はおよそ 2.07%、NTT からトヨタへの出資比率はおよそ 0.90% になる。クロちゃんの AI ボイスがお届けした今日のまとめニュース、どうだった？最後まで聞いてくれてありがとう。